なんだか新鮮な気持ちですこうして誰か一人のために演奏するのは初めてで。 《どうでしたでしょうか変じゃなかったですか》《それってその本心と受け取っていいんですよね》ありがとうございます。 本当は他に何かできることがあればよかったのですが今の私にはこれくらいしかなくてあまた練習したら聞かせてほしい楽譜もたくさん買ったから そそれはまたその時になったら考えさせてください。